どうも、お酒はだちなたかませんです。こんばんは。はい。今日は11月15日ですね。はい。久々に DOD ということで、ちょっとね企画倒れになってるんですけど、まあ近況ですか。近況でも語りながら、この DOD 進めてまいりたいと思います。はい。今回はですね、まあ、今後やるゲームはということで、うん、結局まあ動画でもいろいろ言ってますけども、この1年続けてきたのはまあ第三国志ぐらいでしょうかね。はい。もともとやってたモンストとか、まあ、ちょっとほとんどやってない、まあ、クラロワとかクラッシュロワイヤルね、うん、スーパーセルのもうまあほとんどログインレベルで、はい、あんまりやってないですね。まあモンストの方はちょいちょいやってますけど、うん、まあ第三国志3つのサーバーもやってたらね、なかなか時間は、まあ、取れないということでありますけれども、うん、ただやっぱりなんかね、いろいろやりたいなと思ってちょいちょいインストーラーするんですけどね、うん、続かない、相変わらず。で、最近、前の動画でもちょっと言いましたけど、戦国不武ですか、あの我が天下のね、あの戦国版ということで、やってみてはいるんですけど、まあ結構面白いですね。もしかしたら動画であげるかもしれません。うん、まあ個人対戦、まあシミュレーション RPG みたいな感じなんですけども、大きな同盟、組むんじゃなくて、まあその一つのマップに7、8人ぐらいですかね、入って、その天下の覇権を狙うということで、で、1シーズンほんと4日ぐらいですかね、4日もしくは自分が陥落するか天下統一すれば、もうゲーム終了するみたいな感じで、で、武将のレベルとかスキルとかそういうのは全部どんどん引き継いでいって、どんどんまあ強くして、でそのワードマップに配置されるのもその同じぐらいのレベルの人が全部入ってくるので、毎回その相手が強すぎず弱すぎずみたいな感じで、まあ、バランスの取れたゲームかなと思います。内戦もすっごいシンプルで、シミュレーションにしてはこんだけシンプルなのかっていうぐらいシンプルです。で、ただまあ奥深いのは要は戦闘ですね。まあ、最初今僕6人配置して、まあ、6対6で戦う感じなんですけど、その武将の前衛後衛とか使うスキルとか武将連携で全然その勝敗が変わってくるというところがすごい奥が深いのかなと思います。織田信長が当たったんですよ、で SSR のあと黒田官兵衛が当たってるので、まあ、無課金でもちろんやってるんですけども、まあ、そういうねいい武将当たったのにちょっとだけモチベーション上げてやってますけども、ガチャのさ表記で書いてあるのがさ、 SSR1 枚が2万円で出る設定みたいなことで書いてあって、どういうことやねんそれと思ってね、どういうことやねんってなんか関西で切れたけど、まあ、おかしいよ最近このさ、その強い武将その1枚取ったところで別にそのゲームが大きく変わるわけでもないし、ね、めちゃめちゃ強くなるわけないんですけども、その2万円で最高レアリティのが1枚出る確率にしてますっていうのをよく書けるなっていうね。2万円ってさ、どんだけ生きれるのみたいな。まあ、もちろんやらなきゃいいんですけどね、課金なんてものは。僕ももちろんしませんけど、すごいなと、最近の設定っていうのは、恐ろしい。皆さんもお金は大事に使ってくださいと思います。まあ、もちろんね、余裕がある人は使ってもいいですし。前も言ったようにその課金する人がいないとゲームの運営自体は成り立たないので、うん、まあそれは皆さんのここの判断でお願いしますと。厳しいな、うん、で、まあ、今後のゲームですね、三国系戦国系で期待してるのは、まあ、九州三国志、今日ちょうどプロモーションの生放送かな、だってなんかプロレス新日かなんかとコラボしてて、なんか、真壁選手でしたっけとか、棚橋選手が、出演して、それをなんかプロモーションするみたいな動画出てましたね。はい。あと、戦国大河っていうのが、結構テレビ CM 打ってたりしてて、これもまあ結構ね、公式プレイヤーみたいな設定してからやってるみたいなんですけどね。まあ、蓋を開けてみないとちょっとわからないってとこはあります。はい。
あとはね、僕のもちろんチャンネルっていうのは3、40代男性がまあほとんどでありまして、まあ、女性はいないということで、やっぱ女性ファンを増やしたいなってことで、なんか全然違うゲームでもやってみようかと思って、最近あのワールドエンドヒーローズっていうのが出てちょろっとやって、もうやめようかなと思うんですけど、その表記になんか最近思うのが、その女性向けアプリみたいなのがあるじゃないですか。はい。で、最近この男女差別じゃ、ジェンダーじゃとかね、男女雇用機会均等法とかなんとか、そういうな男女差別なくしていこうという中で、結構いろんな、まあ、言葉ということに関しても結構世の中シビアになってるじゃないですか。今看護婦とか言わなくて、僕の業界でもね看護師って言いますし、うん、まあそういう中で、まあ、女性向けアプリということがまあ結構表記されてて、で男性向けアプリっていうのはないんですよね。その女性アイドル育成ゲームでも女性、あ、男性向けアプリって言い方をすることはないんですけども、なぜか女性向けアプリという言い方をなんかするみたいで、うん、別にその違和感は感じないんですけど、みたいなね。で、まあ別に男性やってもいいとは思うんですけど、で、その、ワールドエンドヒーローズみたいなのって、スクエニさんかな出てて、まあどうしようもないゲームでしたけど、まあ多分女性の方がイケメンを見て、まあそのゲーム性云々よりかっこいいキャラクターを見てあり、そのイケメンボイスを聞いて、燃えるゲームなのかなと思って、別に一応、なんていうんでしょう、ファンタジーチックで敵が出てそれを倒すというのがあるんですけど、まあ全くもつまらない。全くつまらないっていうのは日本語おかしいけど、つまらないんでやめますけど。はい。で、なんかもう一個アイドル育成系ゲームもなんかありましたね。あの育成系のね、ゲーム、あの昔ようやってました、あの ときめきメモリアル、通称ときめもですね。あの藤崎しおりをいかに落とすかというね、あのいろんな自分のスキルというか自分のステータスを上げてってね、最後、一本木の下でしたっけ、そこで告白されたら、素晴らしいみたいな、のをやってました。でまあ、僕もその、恋愛対象は女性ではありますけども、別にそのジャニーズとかも嫌いじゃないと、結構好きで、スマップとか、TOKIO とか、嵐とか好きですし、僕 CD、カトゥーンのリアルフェイスとかね、買ってましたからね、はい。まあ、結構好きです、はい。ですので、でまあ、今後ね、どういうゲームをやっていくかというのもね、自分の中で、まあ、試してみて、もしよければこう配信していくということで、まあ、やっぱり自分の好きなゲームじゃないと続けれないっていうのがね、結局あるんですけど、まあ、案件とかでなんか多分ね、有名 YouTuber さんとかがなんかつまらそうにやったりね、1回2回でずっと終わる、まあ、お金はあれが入ってるんでしょうけど、案件として一発ポンとね、まあ、面白いゲーム、好きなゲームやらないと絶対続かんだろうなっていうのがあるので、今後も。あ、そういえばあれ、ロマサガがね、出るらしいですね。全く期待してないんですけど、いまだ有名タイトルで、なんか、昔のね、まあ、復刻版というか、その昔の有名タイトルを、また、まあ、焼き増しというか、まあ、リメイクして、なんか出すみたいな感じのは、大抵、失敗してる、パターンですね。まあ、そういう遺産で、なんとか食ってる、そのコアのファンが、ちょっとやってる、ファイナルファンタジーとか、ドラゴンクエストとか、全部そうですけどね、なんか目新しさっていうのも別にないし、別にそんなアプリゲーじゃなくて、ちゃんとハードの方できっちり作って、ね、続編を出していけばいいのかなとは思うんですけど、儲かるからね、儲かるし、利益率がものすごい高いので、やっぱりその出しちゃうんでしょうね。はい、ロマサガか、音楽はね、素晴らしいですよね。僕、ロマサガは2、3、一番ハマったから、もう音楽が好きでね、そのボス戦とか七英雄とかグリンシーとか、ああいうとこのさ、音楽聞きたいがためにその戦闘に入ってるとか、まあ、通常戦闘もすごいいい曲ですし、まあ、その作曲者かながあのカツラとかね、もう作ってるってことで、はい、音楽をね、全然素晴らしいですよね、はい、ということで、まあ、今日は今後にやっていくゲーム、期待するゲームについてちょっと考えてみましたけども、はい、とりあえず第三国志は、続けていきながら、また面白いものがあったらやっていきたいと思いますんで、皆さんもね、なんかあったら紹介してください。前ちょっとコメントでね、まあちょっとやらなかったんですけど、まあインストールなんとか妖怪なんとかでしたっけ、忘れましたけど、前のでもね、僕が、まあ、続けるかどうか配信するかどうか別として、はい、いろいろご紹介していただければと思います。アプリゲームね、ほんと毎日のように配信されてますからね、意外に隠されたところに、
すごい面白いゲームっていうのはあるかもしれません。はい、よろしければ教えてください。はい、ということで、お酒は二十歳になってかませんでした。ありがとうございました。